I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but it's fresh, she never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay.動画を視聴いただきありがとうございます。Don't Stay Home 今回の動画はこちらのホームセンターで売っていた足場材を使って自宅用の植物ラックを作っていきたいと思います。今回植物ラックを作るにあたって置き場所がコンクリートの打ちっぱなしのところだったので少し無骨な感じの木製ラックや普通のプラスチックラックではなくこういった金属材料で作りたいなと思ってたところちょうどよく足場材を見つけたのでこちらで植物ラックを作っていくことにしました。まずは材料のサイズを見ながら現場でホームセンターで仮組みさせていただいてます。ここのホームセンターなんですけどもありがたいことにこういった材料をワンカット50円でカットしてくれるのでまずは好みのサイズに合わせて材料をカットしていただくことにしました。置きたい場所のサイズに合わせて採寸をし、なんと材料のカットは従業員の方がカットしてくれました。これはちょっと機械なんかも使ったことがなかったのでとても助かりました。材料の購入を済ませてから従業員さんにカットをお願いしてます。火花なんかがすごい出ているので自分はこの機械を使ったことがなかったので安心して待ってるだけで材料が出来上がるのはとても助かりました。切った材料のバリ取りなんかも丁寧にしてくれたので本当にここのホームセンター従業員の方が優しくて嬉しい限りです。ホームセンターで材料のカットは全て終わっているのであとは自宅に持ち帰って組み上げていくだけとなります。今回購入した材料の一覧がこちらになります。合計金額が 33,084円。思っていたよりも割高だったんですけども資材が値上がりしてるみたいなので今回はしょうがないかなと思ってこちらで進めていきます。設置場所が庭のコンクリートの打ちっぱなしの部分ですね。こちらになります。南側を向いていて日中は日がよく当たるんですが北風は建物があるので避けられて植物の育成や管理には向いてる場所かなと思いこちらにラックを設置しております。ラックの支柱を1本長くしてそちらに工業線扇風機を取り付けようと思ったんですけども扇風機自体の振動がラック全体に伝わってしまう恐れがあったので今回はせっかく一つ長く切ってもらったんですけども扇風機の設置はやめて隣にあるラックに置くことにしました。組み上げ自体は本当に簡単でものの5分で終了してしまいました。単管のキャップなんかをこういった具合にかぶせて金属っぽくなる塗料で塗装してます。全体的にこの辺りメタルの雰囲気のラックやプランターが多かったので全体的にこういったシルバーで統一しています。実際に使用してみて水はけの良さだったり晴れた日に暑くなりすぎなかった点から今後も使用していきたいと思うので今後も使用状況や使い勝手の良さなどを動画にできたらなと思っています。今後もこういった植物関係の動画上げていきたいと思ってますのでよろしければチャンネル登録と高評価していただけると励みになります。今回もご視聴いただきありがとうございました。プランター地植えした植物たちの成長の記録も今後動画にしていきますのでぜひよろしくお願いします。